先っぽが折れてしまっています。奇跡的に台風の目に近いところなんでしょうか。風はかなり一時期より弱まっております。看板は初めから倒されているんでしょう。さあ、風が少しだけ弱まったので外に出ています。アンテナが落ちています。アリビラのヨットが真ん中らへんに止まってます。ジャック走んな。その他の漁船はみんな陸に上がっています。ジャーク。海は波が高いです。これは今真ん中です。ここは高台なのでとりあえず安全ですが、枝が折れて飛んでいます。オリーブの木も傾いています。辺りは今停電しています。復旧を待っております。いつも可愛い花を咲かせているプルメリアが傾いています。でもこれ治るんじゃないかな。これが台風の目です。東
ます。この後おそらく吹き返しが来ると思われますが、ジャックさん、一瞬晴れてるね。